ザック・ランドルフ、ザッカリー・ランドルフ、ザカリー・ランドルフ、1981年7月16日隊は、アメリカ合衆国のバスケットボール選手。インディアナ州マリオン出身。NBA のサクラメント・キングスに所属している。身長206センチメートル、体重118キログラム。ポジションは、パワーフォワード。左利き。マリオン高校では2度州チャンピオンに導き。 2000年の USA トゥデイ氏、パレード市のオールアメリカンファーストチームに名を連ねた。高校オールスターゲームであるマクドナルドオールアメリカンゲームでは23得点15リバウンドを記録し MVP に選ばれた。大学はミシガン州立大学に進学。2001年の NCAA トーナメントではファイナル4まで進出した。大学では1年だけプレイし、 2001年の NBA ドラフトにアーリーエントリーした。大学でのチームメイトにはジェイソン・リチャードソン、チャーリー・ベルラがいる。ドラフトではポートランド・トレイル・ブレイザーズから全体の19位指名を受けた。デビュー後2年間はベンチを温める存在だったが、2003年プレイオフハーストラウンドのダラス・マーベリックス戦で大ブレイク。 3戦3敗で迎えた第4戦から平均20得点、10リバウンドの20から10を量産し、シリーズを3勝3敗に持ち込む、原動力となった3年目の2003から04、シーズン、再建を図るチームはランドルフをスターターに起用した。期待に応え20.1得点、10点を、リバウンドというスタークラスの数字を残し、見事ミップ、最も成長した選手に贈られる賞を受賞した。 一方でこの頃から素行の悪さが目立つようになり、この年にチームメイトのルーベン・パターソンと暴力沙汰を起こしたのを皮切りに、マリァナ所持や飲酒運転、不助暴行事件に関連した訴訟など多くの問題を抱えるようになり、チーム内の風紀の乱れからジェールブレイザーズと揶揄されるチームの象徴として見れるようになった。続く2004から05シーズンは怪我の影響もあり、 不本意な成績、46試合の出場のみに終わった。2005から06シーズンは弱体化したチームの中で力を発揮できずにいたが71試合に出場。12月にはキャリアハイの37得点を記録した。また、この年は3ポイントシュートにも積極的にトライした。続く2006から2007シーズンも68試合に出場し、 23.6得点10.1リバウンドの好成績を残した。2007年6月28日、NBA ドラフト当日のトレードにより、ニューヨーク・ニックスへ移籍した。ニックスでは、エディカリーとのコンビが注目されたが、ボールを共有できずディフェンスをしない二人うまく、共存できるわけもなく、チームも自身もかんばしくない成績で終わった。2008年11月21日、 カッティノ・モブリーティム・トーマスとのトレードで、ロサンゼルス・クリッパーズへ移籍した。その後2009年オフシーズンに、クエンティン・リチャードソンとのトレードで、メンフィス・グリーズリーズへ移籍。プレイスタイルに変化が見られるようなり、チームプレイヤーにと変貌を遂げた。若いチームの中で、ベテランとしてうまくチームを支え、周囲の評価を飛躍的に上げたランドルフは、 自身初の NBA オールスターゲームに選出された。その後2013年のオールスターにも選出されるなど、マーク・ガソルやマイク・コンリーラと共に、グリズリーズの中心選手として君臨。2016年3月19日のロサンゼルス・クリッパーズ戦では、28得点11、リバウンド10アシストを記録し、自身初のトリプルダブルを達成した。 2016から17シーズンからは、デビット・フィッツデール HC の方針で、PF のスターターをジャマイカル・グリーンに譲った。ここでもまたチームのためと承諾し、シックスマンとしてチームを支えた。2017年7月4日、サクラメント・キングスと2年2400万ドルで契約。なお、ランドルフのフルス・メンフィス・グリズリーズは同月7日。 長年グリーズリーズの中心選手として敬遠したランドルフに敬意をし、現役選手としては異例となるチーム史上初の A 級欠番50を授与することを発表した。サウスポー。重量感のある外見に反し、俊敏なみのこなしによるポストプレイや柔らかいシュートタッチでミドルレンジからのジャンプショットを得意とする。体格を活かしてリバウンドも強く、 一流ビッグマンの証である、平均20得点10リバウンドを達成しながらも、ブレイザーズやニックス在籍時には、自分本位なプレーが多く、数字に見合うだけの評価を得ていなかった。しかしグリズリー随籍後、人間が変わったかのように、チームプレイヤーに徹するようになり、そのため、個人成績は移籍前後でほとんど変わっていないに、かかわらず、周囲の評価は180度高転し、 オールスターに選出されるまでになった。楽しくご覧になりましたら購読と良いです。クリックしてください。